こんにちは、山瀬のホリムです。今日はそうですね、もう12月1日、12月に入って、山瀬では今日からクリスマスの、ツリーを出しました。で、どんな感じかっていうと、ちょっとよく見えないかもしれないです。こんな感じで。ちょっと見えますかね。僕の落ちてた。こんな感じですね。あと小さいツリーも出してて、そうですね。見えるかな？よいしょ、よいしょ。こんな感じで、小さいツリーも出してます。はい。で、山線のクリスマス情報でした。で、今日はこちらをご紹介します。BJ ですね、ブロスジャパンという会社ですね。こちらの、浜田社長という方がやっていらっしゃるブロスジャパンという会社の、メガネフレームをご紹介します。こちらですね、ブロスジャパンの、BJ ですね、こちらが503ですね。少しこう太めのですね、この形ウェリントンって言います。少し太めのウェリントンですね。縦幅もあります。こちらで弱い金糸なんですけどね、その金糸で作っていただきました。ですからもうこれは度数が入っています。ちょっと細かく見て見させていただきます。こんな感じですね。すごくこうなんですかね、こうちょっと力を感じる。ごめんなさい。すいません。メガネにパンチしちゃいけないんですけど、僕ですね。僕にパンチしなきゃいけないですね。すいません。こちらです。はい。すいません。逆でした。すいません。まだ、ちょっと最近ちょっとやってなかったんで、慣れてないですね。じゃあちょっとまた戻ります。こちらですね。そうですね。長板って言って、この、金具の部分ですね、それの飾りもすごくクラシックでいいと思います。これ正面から見たところですね。で、正統派のウェリントンスタイルですね。これは反対側から見てます。で、ここからですね、やっぱりこの黒のウェリントンっていうのはやっぱりベーシックでね、いいんじゃないかなと思います。はい。で、こちらですね、ケースもですね、こういった、ちょっとこだわりのあるこちらですね、ケースがついてます。これホックでですね、こう開くタイプですね。こんな感じです。で、中にはロスジャパンの、メガネ拭きも入ってます。レンズ拭きですね、も入ってます。最近このウェリントンタイプっていうのはすごく人気があって、探してる方多いんですけど、ベーシックな一本としてすごくおすすめできるんで、一回こう見ていただくといいかなと思ってます。じゃあまたよろしくお願いします。ありがとうございました。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。